からなぜ知り合った日から半年過ぎてもあなたの手でも握らない I will follow you あなたについて行きたい I will follow you ちょっぴり気が弱いけど素敵な人だから心の岸辺に咲いた赤いスイートピー4月の雨に降られた駅のベンチで2